宮タニソバは、タデ飼イぬタデ属の一年草。茎の株は横に生い、節部で折れ曲がって地面に接した部分からヒゲ根を出し、よく分子し、上部は斜上、または直立して、高さは10から30センチメートルになる。茎は細く、節部に細かな下向きの指紋があるが、普通石開は無毛で滑らかである。葉は五生し、葉芯は三角形で、先端は、 A 特化たち。円は、前円、基部は、節型で、長さ幅ともに1.5から6センチメートルになり、傭兵は細長い。葉の質は薄く、両面に細毛が生え、時に、正常毛が散るし、普通表面に、蜂の字型の半紋があり、暗色から暗視色になる。卓葉賞は短く、先端はしばしば洋上となり緑色になる。夏季は7から10月。 花柄は細長く、茎先を呼び、上部の溶液につき、二股状の先に2から5個の花をつける。果敢列片に見えるのは、学列片で、学は白色で五列し、列片は高大円型で、長さ約3ミリメートルになる。湯髄は5から8個あり、脂肪の上部の花中は3個ある。果実は3両系の痩せ花で、長さ約3ミリメートル、計2ミリメートルになり、 褐色で光沢がある。染色体数は 2n イコール16。日本では本州、四国、九州に分布し、産地の林外や日の当たらない場所に生育する。しばしば群生する。世界では朝鮮半島のチェジュ島、チリ山に分布する。和名、宮又に蕎麦は、新産や蕎麦の意。種小名でボリスは、弱小な、軟弱な、脆弱なの意味。 本種と同族の種に、名前が似ている、タニソバピーネポリンシスがあるが、同種は、本種と比べたが高く、茎は太く、赤み帯、葉は、卵形から三角状卵形で葉兵には広い翼があって、頭花の花の,の数が多い。つまり、あまり似ていない。本種は、同族うなぎつかみ武士セクト、チニコーランに属するが、タニソバは、同族タニソバ武士セクト、セファルフィルンに属する。 また、同族うなぎつかみブシセクト、チニコーラに、トヨボタニソバピージオカルパイカスヤマイ、ケイウエダがある。岐阜大学のスヤマチカラによって、新種として、記載発表されたもので、宮又にそばによく煮る。しかし、同種には、茎に、下向きの脂肪と小さくてまばらな正常毛があることで、区別することができる。卓洋賞は円筒型で膜質、花柄は、細く、 まばらで微細な反極した指紋がある。茎は伸長して全体が地面を這い、葉は三角上報、小形になり、茎先と溶液から細長い枝を出して花を一から二個つけ、晩期には地下に閉下げをつける。愛知県北東部の産地に知られる固有種である。ありがとうございます。